物の市場になかなかあの赤抜けたね、あの本当にあの行き筋 の, あのバイヤーさんなんやけど、でも全然下品じゃない、もう私にはない、あの私なんかどっちかというとあのお茶筋で行き筋じゃないけんね、あのどっちかというと本当にどうかしたらやぼったいあの路線なんですけどね、あの行き筋 の, あのお姉様はいらしてるんですよ、もう本当にあのなんていうか、そうそう、これが行き筋よっていう感じよね、人の社長、そうそう、あのなんかたまたまあの私たちの質屋の方の新年会の二次会にあの先輩たちが連れてってくれちゃったあのワインバーのオーナーやつ。世間は狭いわ。はい、そうです。うん、ということであの夢吉ワインさん、夢吉ワインさん、あのこうですね、あの渡辺通り5丁目になってるんですけど、あのほとんどこう春吉橋からちょっと入った奥でですね、なかなかあの博多川が流れてる、その川がちっちゃな川が流れてるところが、あの週末20日までとかで大丈夫、景色でこう見ながら、あのでスタッフの方は皆さんそのお着物っていうのが特徴なんです、ワインバーであの和風でっていうことで、でその2階があの着物の売り場にしてらっしゃるという、もうあのとってもねあの素敵な、本当にあの行き筋 の, あの素敵なオーナーですよ、もう私なんかはあのその方と比べたらまだお示ししてる赤ちゃんみたいな、もうバブーって感じですよ、なんかもう全然もうとっても素敵なあのお店です、ここおすすめ、店が忙しくてなかなかの相手にしてもらえない柑橘の図みんな忙しいんですよ、私の相手なんか知られないですよ、これどこ行ってる、これね、お着物でご来店のお客様は 10% 割引させていただきますっていうのを、結局そのメンバーが嫉妬しちゃったまんやけん、私がほら新年会の時着物着とったまんやけんさ、ただあ原田着物やけん着物が一番いいところがいいよって言ったら、もうだけあのワインバーなんやけど、あのスタッフも皆さんお着物ってっていうことで、へーって思えたわけよ、そしたら今日よくよく聞いたらさ、すいません私ね名刺持ってないけどね、私のうちお店のちょっとこれチラシがあるわとか言って渡しとって、言おうと見たら、私ここ行ったことありますよ、この間のお正月お邪魔しましたって言ったら、あれありがとうって、ここの2階で着物売ってるのよとか、もう最高にその行き筋というのはこういう人なんだという、もう模範の先生のような方ですよ、うん、私は全然行き筋じゃないからね、あの男物のおじやちじみ、あのシックな、あのだけど鉛色場ではない、あのかといってシルバーグレーでもない、ちょうどいい感じのあのグレーのおじやちじみ、男物のおじやちじみをあの女性用にの一重にあの縫い替えとんしゃってね、だけグレーの色無地にあの絞りの名古屋帯でちょっと気の利いたあの帯留めを、あの帯締めに帯留めでこうしとんしゃるのね、今日もねおしゃれやったよ、あの息筋 の, あの 模範の方ですよ、あのなかなかあんなに、なんかいわゆる下品でもなく、やぼったくもなく、あの行き過ぎてない行き筋 の, あの素敵なお姉さんは、めったに面白いよ、うん、素晴らしい、そでけなかなか雰囲気のあるあのお店でね、ここで そんな高くなくてね、で着物着てたら安いよ、だから 10% オフみたいな、へえ、なんこのオーナーって着物が好きなんやねって思えたって、もともとは東京の人ってやっぱ東京の行き筋の人はね、で夢吉柑橘吉つながりでまたあの
ワインバーの方はお邪魔したいと思います。うん、あのちょうどね、こう川がこう流れ寄ってね、こう流れ、だけどちょうどそのここのとこにこうちっちゃい川が流れ、いい感じなんだけ。もうすぐ近くよ、そのあそこのなんて言ったらいいと、その大丸とかからちょっと入ったところみたいな感じ。あのもうほとんど春吉に近い。あのおすすめです。ここ本当おすすめ。あの一人でも行けるような雰囲気、あ、女性一人でも行けるような雰囲気のね。で、そのまさかそこのオーナーとは。なるほどね。こんな洒落たお店とかを出し切るぐらいのなんかこうセンスがあればいいっちゃうけどね。なんかそういうセンスは持ってないような気がする。女性がおしゃれな女性が思いつくど真ん中って感じだね。ワインやし。またお邪魔します。福岡豊線春町駅より徒歩1分、春町質店。